皆さんこんにちは。ウキウキジャパニーズポッドキャストのお時間です。このチャンネルは日本語ネイティブの私が日本語学習者さんに向けて分かりやすくてナチュラルな日本語でお届けする日本語のポッドキャストです。はい、皆さんお元気ですか？この夏いかがお過ごしでしょうか？日本はそろそろ梅雨が明けます。梅雨が明けると本格的に暑くなります。はい、私はね、夏ってあんまり気持ちが暗くならないんです。外に出ると太陽の熱がすごく暑いですよね。でも最近は梅雨も明けそうで空も青いし、なんだか楽しい気持ちになることが多いです。皆さんはどうですか？逆にね、夏は暑いから心もバテてしまう。そういう人もいるかもしれないですよね。はい。ということで、今日ご紹介するのは、感情のオノマトペです。日本人はね、オノマトペを本当にたくさん使います。小さい頃から大人になっても、ずっとオノマトペを使うんですね。日本人同士は、オノマトペを言えば、大体共通の感覚があるので、感情とか状況とか雰囲気の共有っていうのがオノマトペを使うとすごくしやすいんですよね。で、今回ご紹介するのは喜怒哀楽を表現する4つのオノマトペです。はい。喜怒哀楽、皆さん知ってますか？漢字で書くとすごくわかりやすいと思うんですが、これは人間の主な4つの感情を表す言葉です。喜怒哀楽の喜は嬉しいっていう感情ですね。喜怒哀楽の怒は怒るっていう感じですね。喜怒哀楽の哀は悲しいっていう気持ちですね。喜怒哀楽の楽は楽しいっていう気持ちですね。はい。感情の主な4つの喜怒哀楽、これを表現するオノマトペをね、それぞれ一つずつご紹介しようと思います。本当は感情を表現するオノマトペって本当にたくさんあるんですが、今回はね、一番メジャーというか一番よく使うだろうなっていうものをそれぞれ一つずつね、ご紹介します。はい。でもね、感情って本当にこの4つしかありませんかっていう話ですよね。はい。ありますね、多分。この4種類だけじゃないと思います。はい。ということで、今回は喜怒哀楽の4つのオノマトペと日本人がよく使う他の感情を表すオノマトペを一つおまけでご紹介しようかなと思います。自然な日本語を話したい人はぜひ最後まで見てもらえると嬉しいです。チャンネル登録といいねボタンで応援をお願いします。コメントも待ってるよ。はい、じゃあまず喜怒哀楽の喜、嬉しいっていう気持ちですね。今回ご紹介するのはウキウキです。はい、これは楽しみで心が弾んでいる様子を表すオノマトペです。ウキウキ。はい、皆さんお気づきですか？このチャンネルの名前もウキウキですね。そうなんですよ。実はね、以前コメントでウキウキってどういう意味ですかって質問をいただいたんですよね。でね、あ、そっか、皆さんわからないよなって思ったんです。で、これはね、説明をする動画を作らなきゃいけないなって思ったので、今回の動画でご紹介したいと思います。ウキウキ。日本人は結構よく使うオノマトペです。使い方としては、例えば今日からの旅行がすごく楽しみで朝起きてからずっとウキウキしてるんだとか、こういう風に使います。ウキウキはベースに楽しみっていう感情があって、それが理由で心が弾んでいるっていう感情がウキウキです。このチャンネルの名前はウキウキジャパニーズポッドキャストなんですけど、これは皆さんにね、ウキウキ楽しい気持ちを忘れずに日本語を習得してほしいなっていう気持ちで名前をつけました。言語学習って辛いな、
やらなきゃな、頑張らなきゃなってちょっとねマイナスな気持ちになっている時ってあんまりうまくいかないと思うんですね。でも例えばこの人の言ってること理解したいな、この話ができるようになりたいな、これもっと知りたいなって楽しい気持ちでウキウキして言語学習をすればすごく効率的ですごく早く言語を身につけることができると思うんです。言語学習って感情のあり方がすごく大切だと思うので、私は皆さんにその気持ちをお届けしたいなと思ってウキウキジャパニーズポッドキャストっていうね名前を考えました。その気持ちが皆さんにも伝わっていたら嬉しいです。はい、ということで次、喜怒哀楽の怒は怒るっていう気持ちですね。ご紹介するのはプンプンです。はい、プンプンちょっとね可愛らしい表現なんですが、本人は怒っているっていう時に使うオノマトペです。例えばね、男の子がじゃんけんに負けてプンプン怒っている、こういう風に使います。イメージとしてはほっぺを膨らませてこれをプンプン怒っている、こういう感じで使いますね。プンプン怒っているっていうとそういうイメージがあります。ほっぺをね膨らませてこういう風なプンプンした怒った顔って皆さんの国でも怒った表現になりますか？どうなんでしょうか？これは全国共通なんですかね？日本ではね、ほっぺを膨らませてしかめっ面こういうね顔をすると怒っている表情になるんですよね。でもね、本当に怒る時ってほっぺを膨らませたりしないですよね。ほっぺを膨らませていたらちょっとふざけているような感じがしますよね。なんですけど、例えばね、小さい子が一生懸命に感情を伝えたくて怒っていたりすると、たとえ本人は本気で怒っていたとしてもなんかちょっと可愛らしくなりますよね。そういう時にプンプンって使います。だから子供とかね、キャラクターに対してプンプンって使うことが多いです。じゃあ大人が怒っている時はどうやって表現するのっていう話ですよね。これはね、いろいろあるんですけど、代表的なのはイライラかなと思います。こっちの方が多分皆さんがねよく使える言葉かなというふうに思います。例えば、また電車が遅延してるよ、イライラするな、こんな風に使います。イライラはね、怒っていて嫌な感情がある時に使います。例えば小さなね嫌なことが積み重なって怒りの感情が湧いてくる時に使うことが多いと思います。イライラは以前の仕事のオノマトペでご紹介しました。なので詳しく知りたい人は以前の動画も見てもらえると嬉しいです。次、3つ目なんですけど、喜怒哀楽の愛、悲しい気持ちはメソメソをご紹介します。はい、メソメソっていうと部屋の隅っこで静かに泣いているような、そういうイメージですね。あるいは言いたいことがあるけど言えなくて静かに泣いている、そういう時もメソメソしているって言います。似ている言葉でシクシクっていうオノマトペもあるんですが、それは泣くっていう言葉とセットで使うことがほとんどですね。シクシク泣く様子を表しているオノマトペで、これもね静かに泣いている、そんな感じがします。でもメソメソはメソメソ泣くとも言えるし、メソメソするとも使えます。シクシクはシクシクするとは言わないです。シクシク泣くとしか使わないですね。で、イメージではメソメソの方がなんかちょっと陰気な感じがします。メソメソってポケモンにメッソンっていうねキャラクターがいるの分かりますか？英語だと多分違う名前になっちゃうんですが、日本語だと
メッソンなんですね。そのキャラクターはメソメソ泣くキャラクターなんですね。で、泣いて自分が濡れたら見えなくなる特性を持ったカメレオンみたいなキャラクターなんですけど、多分それはメソメソっていうオノマトペから名前が来てるのかなというふうに思います。でもね、私がメソメソって聞くと、まずね、思い出すのは、忍たま乱太郎っていうアニメの主題歌なんですよね。タイトルは、勇気 100% っていう歌なんですけど、皆さん知ってますか？これは日本では本当に有名なアニメで、少なくともね、私の世代とか、私よりも若い世代の子たちは、みんなこのアニメを小さい頃に見て育っていると思います。この歌詞はね、子供向けでとってもわかりやすいし、メロディーも簡単だから覚えやすいと思います。もしね、日本のカラオケで日本人と歌う曲にね、悩んだら、これを歌ったらウケるんじゃないかなと思います。はい。そのね、メソメソっていう部分だけ歌うと、がっかりして、メソメソして、どうしたんだい？太陽みたいに笑う。君はどこだい？ウォーウォーっていう曲なんですけど、すごい恥ずかしいんですけど、はい。とにかくね、メソメソしていると、どうしたのっていう風になる、そういうオノマトペですね。なんだか悲しそうで、寂しそうで、泣いている？あるいは泣きそう？そういう様子なのがわかるオノマトペです。はい。次に、喜怒哀楽の楽。4つ目、楽しいっていう気持ちですね。はい。ご紹介するのは、ワクワクです。ワクワク。期待で胸が高鳴る、前向きな興奮を表しているのがワクワクです。例えばね、映画の上映の日が待ちきれなくてワクワクしている。こういう風に使います。ちなみにね、私は最近、鬼滅の刃っていう私の大好きなアニメの映画が上映されているので、その映画を見に行くのが楽しみですごくワクワクしています。前向きでね、待ちきれないなっていう気持ちがね、高まっている時のオノマトペですね。はい。最初にね、ご紹介したウキウキとちょっと似ているんですけど、使い方はね、違います。ウキウキは今の状態とか近い未来の状態に感じる感情なんですね。で、ワクワクはこれから起こる予想もできないこととか、明日以降の未来に対して思い描くことで湧き上がる感情ですね。使い方を間違えても特に問題のないオノマトペかなとは思いますが、ネイティブが聞くとちょっと違和感があるような間違いになるかなとは思います。でもね、どっちもすごく前向きな感情を表す言葉なので、ぜひ活用してほしいなと思います。はい。ここまで喜怒哀楽の4つの感情の代表的なオノマトペをご紹介しました。はい。最後にね、一つおまけのオノマトペをご紹介したいんですが、それがですね、もやもやです。はい。なんだか納得できていない時の感情を表すオノマトペです。皆さん知ってますか？もやもや。イメージとしては心に雲がかかっているような、そういう感じですね。例えばね、そうだな、世の中にはね、理不尽なことって起きたりしますよね。そういう時に怒るとか悲しいとか、そういうはっきりとした感情じゃないけど、そういう感情が混ざり合って、なんか嫌だな、なんか納得できないな、なんでだろうな。そうやってなるときは、よくね、もやもやに感じると思います。例えばね、人が財布を落としたから拾ってあげた。落としましたよって渡したのに、その人にお礼を言われなかったとか、嫌そうな顔をされたとか、いいことをしたのにお礼を言われなかったっていう時にもやもやしたりすると思います。
お礼を言われたくていいことをしたわけじゃないけど、あの態度はちょっとモヤモヤしちゃうなみたいな感じで使います。ちなみにね、若者はこの感情をもやるって表現することも多いです。もやる。いやーなんかもやるなとか、すごいもやったんだけどとか、そういう風に使います。覚えておくとね、便利かもしれないです。はい。ということで、今日は5つの感情に関するオノマトペをご紹介しました。本当はね、もっとたくさんのオノマトペをご紹介したいんですが、多分長すぎる動画になってしまうと思うので、今回はここまでです。もしね、こういう風なトピックごとのオノマトペを知りたいな、役に立ったなって思ってくれた人がいたら、コメントでお気軽に教えてください。チャンネル登録といいねボタンもしてもらえるとすごく嬉しいです。ということで、今回も最後まで見てくれてありがとうございました。皆さん、いい一日をお過ごしください。また次のエピソードでお会いしましょう。またねー。